眠たいのに、眠たいのに、こうない。もっと他に原因もあるよ。煙です。まだ分からなかった。俺も呪術廻戦書いていい？あ、YouTube でしょ、YouTube じゃなかったらいいけど。我々令和ロマンはい、コンビとしてやってます。やってます。まあその M1 グランプはい、取らせていただいて、ありがとうなんか劇場とか出してもらって、ラジオやらせてもらって、コンビいろんなことやらせてもらってます。はい、それはもういいところがあるから、それを使ってもらう、いや、あ、そうね、と思います。評価していただいて、部分がある。例えばその、まあ悪いところ、欠点はい、あると思います。まあ、あるでしょうね、それはね。ちょっとその発表しよう。敵に見つかったらやばいって。敵にこの動画見つかったらやばいって。これ見られたらやばい。やばいよこれ。お互いね、見極めるという。はいはいはい、なるほどなるほど、大事だと。大事だね、これはね。なるほどなるほど。あれ、まあまあ、どんなんだろうっていう感じで見てる人も分かると思うんですけど、まず一つは、どちらもツッコミに回ってしまう。しまう時がある。時あるな。これどういうことかと言いますと、先輩とかライブでもそうです。なんかこの、それこそ大沢さんとか MC とか、2人ともこうボケて絡まれた時に、2人で「いや違うでしょ」って言うじゃん。「俺が違うでしょ」って言った後に「いや、そんなふうに、そんだったら初めからそうじゃないでしょ」とか。テレビでも違うでしょって言うんだけど、なんかどちらかはそのボケなければならない。はずがね、そのはず。先輩方はそうしてる。ボケるか、まあ俺がいじられるかすべきもあるんだけど、なんかその二人してそこそこシンクったツッコミを飛ばし、でもなんかそれが別になんかテロップになるようなことはなんか言ってはないっていうか、むちゃくちゃなことは言ってないからね。そうそうだな。だからなんか新しい展開がなくてその場で終わっちゃう。だからそのなんか、これが原因でなんだけど、なんかいじられてなんかその受けないみたいな、それもやっぱつながってくんのかな。空気ある、そのそのどちらも真人間のような振る舞いをしている時間があるから、いじられて受けない空気がある。そうで、これが曲解されて、なんかそのいじられるの嫌なのかなみたいな。なるほど。いじられるの嫌みたいに思われるから、嫌なやつその突っ込まないから、そのむしろそのいじられるのが好きというか、なんかその好きな先輩に出るときになんかキャッキャして。その気持ちよくいじられてくれないというか、キャッキャして、なんか「なんでなんですか、なんでいじるんすか！」って言って、言ってるけど、これは総じてなんかその、あんまプロではない。楽しんだけどね、俺たちはね。そう、楽しんだけど2人で「いや、ちょっとちょっと！」そうそうそう、楽しんだよね、ちょっとちょっととか言ってるのは、なんか本当の意味の負け顔では全くない。これはお笑いではない。お笑いじゃない、これはおしゃべり。おしゃべりの延長で、おしゃべりをしている。おしゃべりしかしていない。してるっていうね。おしゃべりなんだよな、結局。あれ、俺のね、コンビとかじゃない。あ、個人的に。そんなのも言ってくれる。そうそうそう。え、勇気がない。勇気がない。字がいくらなしすぎる。怖い。怖いじゃない。字が情けないって。滑るの。滑るの。怖い。いや、こんな情けない字だったの。こんな情けない字が見てたっけ。とか怖い。前に出れない。前に出れない。前に出れない。それはテレビ特に。テレビだね。これは、少人数とかだと。やっぱそのちっちゃい声で面白いことを言ってる時がある。あるある。時がある。まあね、そっから広げてもらう時はある。それが得意だしね、 YouTube とかラジオとかをやってるからね。だからそれがこのテレビに向いていない。向いていない、広がらない。あ、そうだね。それもちょっと近いんだけど、あの2人して声があのこもってる。
やべえやばいしだけど、うん、2人してこもっていて、うん、なんかつ、うん、なんかこの声がなんか近い、うんうん、これたまになんか書いてあることあるよね、引き分けが難しいみたいなことだったね、低い、うん、低い、やっぱ高い人いないと、うんうん、1人はいないと、うん、いないとダメ、何を言ってるか俺たちは何を言ってるかわからない、テレビの現場、うんうんでやっぱそのピンマイクついてるけど、うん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 、テレビって、うん、多分お互いにスピーカーが置いてあるわけじゃないから、うんうん、そのマイクは視聴者には聞こえてるけど、うんはいはいはい、現場では本当にこう素の声じゃん、うんうん、しかも舞台じゃないから、うんうん、跳ね返りとかないから流れてるじゃん、ないない、うん、だから多分なんだけど、うん、その基本的に、うんその、うん、ラビットの川島さん、うん、あるじゃん、うんうん、川島さんには、うん、あの俺たちの声は聞こえてない、うん、くそた多分そうだったのか多分ね、うんうん、多分なるほどね、そのありえるなんかね、うん、俺が何か言った後に、はい、川島さんが、うん、なんか笑ってくれるなと思ったの、あ、分かる、なんか例えみたいな、笑ってます、ちょっと言っただけで、なんか、うん、なんかいや、あるけど、うん、笑ってます、うん、それなんか、うん取れないやつやあんま聞こえなかったけどあるじゃん、そういうことってあるよね、あんま聞こえなかったから、いやそれ、いやもうそれ、うん、で、あるじゃん、聞こえてたら突っ込む可能性はあるわけだからね、川島さんは本当ずっと聞こえてない、ね、俺たちの声は聞こえてないんだな、うん、結構コロナの時かなりロングだったじゃん、あのあアクリル板が、アクリル板だともう無料、マジで何もできなかった、何もできなかった、うん、人の声もあんま聞こえなかったあの耳も悪いこれは俺ね、これは俺は耳が悪いあの、うん、俺はまだマシだったあとはその耳が悪い、そうなんか、しかもこれなんか本当に耳が悪いとかじゃなくて、なんかリスニング能力が低い、そうそう、不思議、聞き返しちゃったりしちゃう、確かによくするよね、聞き返し聞こえてない、ね、であの家でテレビ見てて横に人に話しかけられたら俺本当にどっちも何言ってるか分かんないこれ本当にそうだ、これあいるな、そういう人、そうなのよ、いるいるいる、結構その、うんうん、ダメなの、逆聖徳太子というか、それがそのテレビの現場や大人数の現場ではあまりその、うん、あまり良くない、びっくりしちゃうびっくりしちゃうびっくりしちゃう勇気がない気口なし滑るの、まあ、びっくりしちゃう、あとまあボケれないねボケれないとか、ね、この辺とかも全部いろいろ込みで、本当はこれはあのサービス精神がないサービス精神が全て含めて、うん、これ本当はそう、あこれ真理ですね、本当はそう、これはサービス精神がないの、はいはいはい、人のために動けない、うん、やばいですね、人のために何かをしようみたいな気持ちがあんまない、まあ、そっか、こういうのって、うん、まあ、うん、自分の問題でもあるけど、うん、その人のためにこういうボケれない、いや怖いけど、みんな怖いけど喋ってるもんね、そうプロってね、相方のためだったり、そう確かに番組の進行のためだったり、うん、ためだったら、うん、そのボケたり大きな声出したりするでしょう、それしてる、はい、僕はその人のために動けない、致命的すぎる、動けない、うん、致命的すぎる、うんうんうん、あそれで言ったら、うん、僕に関してはね、うんうん、個人のその、うん、それで言ったらなんかその、うん、人のためを思ってやってることが、うん、あの、うん、人のためになってない悲しすぎるな、悲しすぎるな、そんなやつは悲しすぎる自分としてはこうなったら、ここでじゃあ今一回みんながシーンとなったから、なんか喋ってみて、うん、まあゴールとかないけど、わーってうるさくしたら、これをなんかフックに、そうね、他の人が広がってくじゃないか、あるよね、そういうことって、うん、思うんだけど、うんうん、なんかそれが正解ではない、うん、ある、そうね、そう、そういうことってあるよね、よく多い、うん、これはなんか良くないね、うん、良くないね、そうね、そう、うん、あと、うん、具体的な話になっちゃうけど、うんうんうん、その意味のないボケができない、うんうん、え、何これ俺はどういうこと、どういうことなんかその変なことをして突っ込んでもらって助けてもらうみたいなことが できない、うん、それって一個の正解のはずなのに、はいはいはい、ちゃんとなんか意味のある逆だろみたいな、はいはいはい、みたいなボケとかしかできない、はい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 、だから無茶を言って、そのちょっと一回変なこと言って、うん、その
MC とか込みで場を盛り上げてもらえば変なやつで終わればいいじゃん別に、うんうんうん、終わればいいんだけど、なんかこうちょっと意味のあるボケをしようとしたらツッコミが存在、正解のツッコミがあるボケをクイズを出しちゃうんだ、クイズを出しちゃう、お笑いクイズを出しちゃう、うん、なんでこんなことをしちゃうかって言ったらサービス精神がないのサービス精神がないの、これって別に例えば意味のないボケをして向こうが突っ込んでくるから、これはまあ俺が滑ることになる、なる、でもそれは多分本当はそれでいいんだよ、いい、みんなそうやってきたんだよ、そうだよ、そうだよ、そうだ、これは傷つくのが嫌一緒だ確かに育児なし全部なんでいっぱい書くんだよ育児なし傷つくのが嫌じゃないよ、怖い怖いじゃん、書いちゃって怖いわ、怖いわ、書いたって俺私は、うん、あの意味のないボケ、うんうん、しかできない、うん、できない、あー、しかできないというか、まあうん、まあ、が、うん、好き、好きだ、うん、好き、それはいいこと、だが、うん、だが、うん、なんか入れたちや、うん、なんかスタンスなので、うん、意味のあるボケを、うん、あのするかのようにするかのようにするかのように思われ、うんうん、思われるが意味ないことをするので、うんうんうん、今の意味は何だったのだという、うんうん、正解何やったごめんみたいなエアーポケットを作る、あるよね、ことがそういうことってあるな、あるある、うんうん、ある、うん、でもそのポケットが、うん、ができようものなら、うんうんうん、そのクイズマスターの、うん、あの煙先生相方の煙先生が、うんうん、そのクイズに答えていただけるので、はい、うんうん、そのこことしては結局投げて正解してるから成立はしてるんだけど、うんうん、だってそんなことではいつまでも成長できない、うんうん、本当にそうだよね、そんなことではそういつまでもできない、うん、俺のツッコミが、まあまあ、待たれてるというか、そう、うん、待ってくれちゃってる時がある、そう、うん、これガチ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 俺で、うん、集中力がない、これもこれかなり由々しき事態これかなり関係ない、これ関係ない、これかなり関係ない、これも言っとかないのと思って、どうぞどうぞ、これも全く別の話、何急に集中力がない、2時間もたやばいや、2時間もたない、持たないんだよね、ライブでも2時間もたない、もたない、もたない、持つもたないっていうのはどういうことかというと、突っ込むとかできるんだよ、うん、ボケに対しての言い返すことだから、はいはい、なんかその最初の方に思った、今日ちょっとボケようかなとか、はあはあ、こう声張ろうかなとか、そうやる気がある、やる気がある、うん、それを持って収録に臨む、でもう20分後にはなんか忘れてる忘れてる、なんかどう思って座ってるの20分経った、20分経った後ボーっとしちゃってる、そう疲れちゃったなとか思ってる、ボーっとしてて、うん、でもなんか振られたら別に、まあそう、まあ多少突っ込むはできる、突っ込むはできるけど、なんか、うん、ボケれない、ボケれない、そこでボケれない、ボケれない、ボケは本当にサービス精神だから、ツッコミの人だからね、ボケなくてもいいんだけど、いいんだけど、サービス精神だな、ないから、あなたは集中力って勇気だと思う、うん、それに関して、そうかな、どうだけど、うん、俺は記憶力、あー記憶力ね、記憶力、記憶力、記憶力とそのなんか仁義がない、うん、仁義がないの、わかんない、仁義がない、まあこの、まあ、一貫しないみたいな、一貫性、一貫性がない、確かに一貫性がない、まあ、一個のことをやり通す感じがあんまない、最後まで、うん、書士を貫徹できない書士貫徹しろ、書士不貫徹、書士不貫徹だから俺は俺で一貫したことも言えないし、うん、あなたはあなたで、うん、そのあと、うん、ここぞという時に一歩が出れないから、うん、自分たちというその島から出れない、うん、本当にそうだね、うん、本当にそう、そうだね、二人が楽しい、それをやってしまう、二人が楽しいと、それをやってしまう、これ、うん、うわでもめっちゃなんか まとまった、そうすだから、うん、抽象化でした、はい、うん、なのでその、うん、まあここまではまあ分かりました、うん、はい、ね、これが欠点、うん、弱点としてあるので、うんうん、その関係者の皆さんと、うん、共演者の皆さんは、うんうん、その、うん、こういう人だよって思って、うんうん、その接してもらえる、チャンネル登録お願いします。チャンネル登録お願いします。チャンネル登録お願いします。